こんにちは。美味しいものが食べたい。よしだよ。今日はね、すごい素朴なものを目指していきます。蒸しパンを作りたいと思うんですけどね。ほんなら、いこめやか。はい、まずはね、下準備として、これクッキングペーパーなんですけどね、このせいろに、これをはめていきます。はめていくっておかしいな。敷いていくわけですね。こんな感じでね、しっかりとこう底の方に這わせて、敷いていきます。次はね、黒糖を、溶かしていくんですけども、まずはよいしょ、重さを測ってですね、そんなに厳密に測らなくても大丈夫ですよ。はい、そしてね、ついでに、小麦粉も一緒に測っちゃいましょう。はい、するとね、あと他に材料としてはこれサラダ油ですね。これ大さじ2杯入れてあります。あとは牛乳なんですけど、牛乳はね、大さじ3杯、ちょっと、足りないかもしれないですね。で、最初からね、多めに入れてしまうと生地がゆるゆるになってしまって使い物にならなくなりますんでね、少し固めになって、そこから、最後に調整しようと思っています。はい、あとはね、卵と、それからこれはお塩です。塩はね、隠し塩みたいな、甘さを引き立てるためにほんのちょっとだけ入れたいと思いますね。で、材料が揃ったところで、鍋にね、お湯を沸かし始めましょう。そしてこちら牛乳もね、このままだとちょっと黒糖溶けにくいですから、電子レンジで少し温めてください。はい、ね、ちょっとうっかり温めすぎちゃって膜が張るぐらいまでいっちゃいました。これは熱すぎましたね。人肌ぐらいで全然いいですからね。ちょっとこれ温めすぎました。はい、おかげでね、すぐ溶けますよね。ちょっとこれね、粗熱を取ってあげましょう。はい、粗熱を取ってる間にですね、小麦粉の準備をしていきましょう。こうストレーナーでね、ちょっと一回ふるいにかけてやります。で、さっきね、僕説明してる時にこれ大事なもの忘れてましたね。ベーキングパウダーです。これ入れないと膨らまないですからね。これはね、小さじにすると1杯強ぐらいかな。あんまり入れすぎるとね、ちょっと重曹臭くなるといけないので、ね、少ないとこれは膨らみませんからね。はい、こう混ぜながらね、ふるいにかけていきましょう。はい、ここへね、もう塩を入れちゃいましょう。はい、そこへね、粗熱の取れた、黒糖と牛乳ですね、これを入れていきます。あ、卵入れるの忘れちゃった。今日は忘れ物が多いですね。本来でしたらね、黒糖と牛乳を混ぜたその中に卵を入れた方がいいですね。ちょっとこれ綺麗に混ざるかな。はい、こんな感じでね、少しこれでは硬いんですね。ここで、最後にね、牛乳を入れながら調整をしていきますよ。ちょっとまだ硬いですね。さあ、こんな感じですね。持ち上げてみて、こうダラダラダラっとこう垂れていくような状態です。つながって垂れていく状態ですね。ボトってこう落ちるようではまだ硬いです。ち
ってまだ黒糖の粒が残ってます。これまあこれはこれでね、味になりますんでね、そんなに苦にしなくて大丈夫です。はい、ではこちらね、用意しておいたせいろの中に流していきますよ。さあそれを、蒸し器のね、中へ入れていきます。はい、そしてね、僕の持っているあの蒸し器の蓋なんですけど、これがちょっとね高さがこれ低いんですね。でおまけにここにボッチがついているので、ここにあのなんていうんですかね、水滴が全部溜まって、まあ、集めちゃう、ここからボタボタボタとこう出てきてしまうので、今日はねちょっと違う方法を考えています。このボールなんですけど、これをこう蓋にしてみたら、多分あの水滴はボールの周りを伝ってこうちょっとこれこっちの方が大きいですから、外へ垂れていくんじゃないかな、ガスレンジはねだいぶ水浸しになるとは思うんですが、こういう方法でちょっとやってみましょう。では、湯気の上がった、蒸し器で、20分、まずは蒸してみましょう。はい、ほぼねレンズが曇っちゃってますけど、はい、沸騰した、湯気が上がった鍋の上にね乗っけていきます。さあそしてうまくいくかな、蓋をして、ここからね、中火で20分ぐらい蒸していきますよ。はい、間もなくね、20分が経とうとしてるんですが、大変なことを思い出しましたね。これあの大さじ2杯測っておいたサラダ油はどこへ行ってしまったんだって話ですよ、これ。いやいやいや、失敗しましたね。なんかちょっとこれね、蓋を開けるのが怖いような、ちょっとドキドキですよね。はい、20分経ちました。これね、蓋開ける前にね必ず火は止めてくださいね、水蒸気であの火傷してしまいますからね。さあどうでしょう、開けますよ。よっ、あ、一応膨らんでますね。多分ね油入れてないからしっとり感が足りないんじゃないかなとは思うんですけどもね、とりあえずはね形にはなりましたね。ではこれをね、盛り付けるっていうのかなあのお皿に出しておきましょうね。はい、こんな感じでね、せいろに入れたままだとねちょっと水っぽくなってべちゃべちゃになっちゃいますんで、一旦この紙と、外して、こうやって置いておいた方がいいですね。はい、じゃあね早速食べてみますよ。蒸したて、熱いな、熱々、いふわふわですよ。こんな感じですね。いただきます。まあまあうめえ。やっぱりね、油入れなかったからちょっとパサついてますね。美味しいもの食べてるときって本当に幸せですよね。今日は大失敗ですけどね。あの言い訳するわけじゃないんですけど、まあ言い訳なんですけどね。あの今朝の7時なんですよ。あの
最近ちょっとの、本業のお店の方がね、再開したもんですからなかなか時間が取れなくてこんな時間にやってるんですけど、ね、今日僕もこう朝ごはんなんですよ。もうやっぱりね寝ぼけててね、卵入れるの忘れるわ、もうベーキングパウダー測るの忘れるわ、しまいにはもうサラダ油入れるの忘れちゃいました。でもねこれ、まあ、今蒸したてだから多分いけるんだと思うんです。ちょっと時間置いたらね、もう多分バサバサで食べられないと思いますよ。黒糖の優しい甘さがね、すごくよく合いますね。この、卵、牛乳入れて、ちょっとこうリッチな感じのね、蒸しパンに仕上げてみようと思ったんですけどもね。これはこれで美味しいですよ。なんか止まんないんですこれ。黒糖を牛乳で溶くときにね、まだちょっと粒残ってますっていう話をして、そんなに気にしなくていいですよなんて話したと思うんですけどもね、ちょっとこういう風になるんですよ。見えるかな、ピント合うかしら。ちょっとねこう 黒いっていうんですかね、色の濃いところがね、一箇所がここですよね、一箇所あるんですけども、こんな程度なんですね。塊が残ったところでこんな程度ですので、逆にねちょっとこう味がまだらになってた方が変化があって美味しいんですよ。あー美味しかった。巻き惜しみじゃなくて本当に美味しかったですこれ。最初にね冒頭でそこそこうめえみたいなこと言ったけど、これねめちゃくちゃうめえです。慣れてきたらね、むしろこっちの方がいいかもしれない。油使わないからちょっとヘルシーじゃないですか。その場でこう食べきってしまうんであればね、そのしっとり感とかそんなに苦にならないです。多分ね1時間も置いたらバッサバサになっちゃうと思うんですね。でもいや今みたいに蒸してすぐ食べるんだったら、むしろ、この方がね油が入ってない分だけなんとなくこう罪悪感がないじゃないですか。これねいいかもしれない。怪我の巧妙ってのはこういうこと言うんでしょうね。はい、いいなと思っていただけましたらぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。仕事行ってくるよ。